簡単ウクレレ教室ガズレレのカズです。今日はですね、何をしているかというと、南信州の我が家にですね、はい、こちら吉岡さん来ていただいております。どうもようこそ、我が家にということなんですけど、お招きいただいてありがとうございます。この吉岡さんは何者かと言いますと、なんと、映像作品のディレクター、映像そうですね、ディレクターですかね、うん、で、今スタジオという、まあ、チームでやっておられて、なんとこの度ですね、ガズの曲歩くという曲のプロモーションビデオをご担当してくださって、まあまあ、面白い出会いがありましてですね、その僕がかつてバンドやってた時の、昔の仲間が撮ってたビデオを作られてたってことで、すごいいいビデオだったんで、この作ってくれた人を紹介してよということで、繋がっていただいてですね、今回一緒にね、こう、ビデオを作っていくということなんですけど、今ちょっとここだけちょい見せしようか、ほら、ちょっとこれ、こういうちょっとね、どんなビデオなの、プロモーションビデオって思うかもしれないんですけど、どんな、まあ、一言で言っちゃうと、まあ、アニメですね。アニメなんですよ。だから、アニメですよ。びっくりですよね。普通はなんか、プロモーションビデオって言ったら、安室奈美恵ちゃんみたいな、なんかそういうやつをね、思い浮かべるけど、まあ、それアイデアも全部、吉岡さんが出てきたもので、やっぱ聞いてもらった印象とか、まあ、なんとなく、そういうことですよね。聞いてもら、まあ、聞かせてもらって、曲の、なんていうかな、柔らかなイメージとちょっと楽しい感じを表現したくて、うん、やっぱ本人は出てほしいけど、うん、このイメージとどういうふうに合わせるかなと思って、で、以前お会いしてお邪魔した時にあの子に会ったんですよね、亀ね。そうなんです。うち25年ぐらい亀飼ってて、もうこの亀がね、やっぱりうちに来る人は大体、うん、目に入るからね、やっぱり亀ちゃんがいるで歩くって話だったら、うん、そう、曲名歩くんだよね。やっぱり亀が歩いてる映像あったらいいなと思って、うん、それで、うん、アニメーションでやってみようかなと思ったんですよね。ああ、そうか、そういう着想で。そして今ですね、まあ、実はもう最終段階の打ち合わせというか、もう何割ぐらいできてるんですか？もう結構8割そんなにぐらいはできてると思いますね。で、今ね、ちょっと今できてる段階のものをここで見させてもらったんだけど、めちゃすごいんですよ。本当にですね、感激する。で、最後の仕上げの映像をちょっと今日撮っていただいて、まあ、仕上げに向かっていこうということで、今ね、そしてアニメーションってことなんですけど、僕がこう弾いてるところもアニメでね、すごく かっこいいっていうか、まあ、絵なのに僕ってわかるんですよね、すごいね、あれ不思議なもんで。それをどうやってやってるかっていうのをちょっと再現していただこうということで、今お願いしてるんですけど、これ iPad を使って描いてるんですね。そうですね、これロトスコープっていう手法で、もともと、まあ昔はディズニーとかは、みんなこういう感じでやってたんですよ。普通に作画で描くとめちゃめちゃ大変なんで。01ですね。ゼロで作ると大変なんで、このガズさんの映像を撮らせてもらって、ここになぞって描いてるんですよね。こういう風に。なるほど、写真とか映像にね。映像に一個一個止めて、ここに、こう書いていくっていう。例えばこういうのもこうして、で、こう肩の紐を、それは手間かかるなぁ。あー、すごい、こういう感じで。でもなんかあれですね、当たり前だけどプロであるから、こうラインに迷いがないですね。そうですね。いやいや、そんな風にまっすぐ書けないですよ、やっぱり。なんかこういうところもこう、その一瞬でね、過ぎ去っていっちゃうから、うん、なんかまあ、ある程度、ラフでいいんですよ。まあまあ、そうね。アニメっていう方だからね。そうそうそう。なんか、きっちり描いてもいいんですけど、こういうふうに勢いに任せて、描いていく。だいたい、1枚が、4分ぐらい描くのにかかるのかな、ささって描いてたら。4分、うん。で、今描いてるところで、1カット目が89枚、2カット目が104枚。で、これが、秒数で言うと44。これで多分、何秒ぐらい ?8 秒とか7秒とか、ね。7秒、8秒で100何枚。そうですね。すごいですね、やっぱアニメっつうのは。これでも結構節約してる方なんですけど、なので、でもこれ結構ね、電車を待ってる間とか、なるほど、こういう時に描いていけば、いずれは書き上がると。01で書くよりはこっちの方が、まあ、今回の作品には合ってるかな。そうね。ちょっとラグなのもいいですしね。うん、こうやって回せるのはいいですね。そうなんですよ。紙を回さずにね。こうやってやるのすごく大変なんですけど、こうやってこう書いて、こう書いて、こう書いて、こう、例えばこうやってこうやれば、こういう風になっていくと。で、こういうのも、つなげないで、アウトラインだけこう、取っていくっていう風にすると、
なのでここら辺はこういう風になってて、ああすごいこう動くんですよね。ああそういうことが繋がってるわけだ。繋がってて、でこの下のやつを消して、でここ色をパンって置くとこういう感じになる。すげえ。さらにここに面白い書き足してるこの椅子を、うんうんうん、椅子もこうつけたり消したり。ああすごい。へぇー。これ一旦ここ、色塗ったように消して、こうやるとこう。うん、これもいいですよね。黄色い椅子だけなんか浮かんでるとか。そうそうそう。あ、でも動きがやっぱり、当然だから本当の動きに合わせてるからね。そうなんですよ。そう、もしこれ、自分でゼロから書いてたら結構大変なんですけど。確かに。この、ガツさんに撮らせてもらったんで、あんまり迷わなく書けるんですよね。この手の動き。確かに。これ僕ってわかるもんね、やっぱり。さ、その動きがさ、ガツさんで、ね。そう、ガツさんの動き、この肩の動きとか。そうそうそう。ゆらゆらしてる感じとか。そうなんですよ。すごい面白い。こういう感じで作っていって、素晴らしい感じですね。これはだから結構もう人海戦術、真実で時間かけてもうね。そうですね。で、作画してる最終で僕書いてるのは僕で、うんうん、まあ、あとは一緒にやってるチームだとね。そう、やってるんですよ。すごい。なので、結構楽しく、面白く、うん、まあ、ちょっと時間かかっちゃうんですけど、できますね。いやー、だから今ね、その見てて、この、仮の段階のアップなんだけど、そのいろんな実はね動物が登場するんですよ。でその動物の描画もすごいよくって、あのもう個展やりましょう、個展っていうかイラスト展っていうか、イラストのね、なんかイベントの時にそれなんかパネルに入れて販売しましょう。あれ僕たちも飾りたいわあれね。すっごいいいんですよ。いやー、そう言ってもらうと嬉しいですけどね。なんかいろいろ T シャツとかグッズ展開できそう。なんか動物、今回そうですね、亀のことをお会いして、そういう、うん、まあいろんな動物って思っていろいろ描いてて、まあほとんどの動物描くの初めてなんで、やっぱもともとイラストっていうか絵を描く、もちろん ね、まあ、それがですけど、もともとアニメ業界の方なんですね。まあまあ一応、まあ、若い頃少しだけやってた。アニメーターですか？元アニメーターなんかその感覚、いや僕個人的にはあのそういう人と出会うのも初めてだもん。あんまりそうですよね、うん、いないのかもしれない。そう、全然なんかアニメっていうのはね、そうだな、もう中学の時に読んだ遠いぐらいでもう終わってますねバンドは、バンド漫画遠いで。例えばこれ犬なんですけど、これはもうこれ下地なんでしょ。下地を描いてもらってて、これがこう動くわけですよね。あー、なるほど。赤は腕のこう風に、うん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 、でこれを描いてもらってて、でこれを僕がこう少し入れるわけですよね。こういう風に細かく本当に犬のイラストをそこに乗っけていって、動きと動きを合わせていく。でこれに対して線画にするわけですよね、こういう風に。おー、ここの参考を消すと、おー、かわいい。こういう、あれどこだ、こうするとこう犬になるわけですよね。めちゃくちゃかわいい。で、この、まあ、この、あれ、当たり線を消して、で、今度、ここに色を、あっと、色を乗せるんですよ。で、これは、こういう風にザーッと書いて水彩で、で、あとこう、周りを消していくんですね。それも可愛いけどね、なんかほっこりしてて。で、さらに、この鼻と口の中とか歯を塗ると、こういう感じ。まだこれ書いてる途中なんで、あれなんですけど、すごい、こういう風になって塗っていくっていう感じなんですよね。だからこのハイテク器具を使っていてもローテクっていうかね、そうですね、不思議な感じですね。そうですね、やってること結構紙と大差ないっていうか、ただ絵の具とか筆とかインクはないけれども、うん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 、まあでもそれにしたってこれはすごい。やっぱでも基本はその作画がやっぱ素晴らしいんじゃない。いや、バランスがやっぱりね、なんて可愛いもん、本当に。今回結構、なんかやりたい放題じゃないですかね。うん、やりたい。あの、僕も言ってたのは、その、僕が映像としては素人じゃない？だから、あんまりなんか素人のアイデアってもいいのかもしれないけど、まあ、全部やっぱりね、ちょっと、お任せしたかったっていうのはあるんですよね、僕も。なんか、自分の作品がどういう風になるのか、自分に見えない景色を見れるわけじゃないですか。他の、そのアーティストの目でね。それはすごい楽しみだし、まあ作品になってほしかったですよね。そうですね、やっぱり。その話を最初させてもらいましたね。いや、それを言ってたんだけど、もう予想以上にすごいです。いや、ありがたいですね、そう言ってもらうと。いや、これマジで、この世界観をのなんかね、いろいろ考えちゃう。なんかいろいろなんか楽しく、
楽しい曲だからなんか楽しく作れるんじゃないかなと思って。ありがたいですね。色がついているのもいいけどないのもいいしね。あのそうですね、こうやって見てみると素描で、そう素朴な何にも手を加えてないそのピュアな感じがね、この曲っていうかにも合うな。ウクレレっぽいじゃないですか。そうですね、装飾品がないっていうのはさ、でもこのストーリーをだんだんなんかその白黒からカラーになったりとか、そういうのもね、うんうん、表現の一個で。曲もあれなんですよね、一発撮りかなんかなんですか。一発撮りです。そうですよね、はい、その話聞いてたから、まあ鉛筆だけのせいにしようかなとも思ったけど、やっぱりちょっとこう色味入れて、そうですね、こう後半盛り上がるじゃないですか。はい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 、だからなんかちょっとそこに入れたいな、うん、だけど一発撮りなんだけど、実はてんてんてんっていうメロディーだけは後でオーバーダビングで重ねてるんですよ。でもそこだけだから、でもまあそういう意味でもそうですね、色が途中で入るっていうとか、そういうなんていうのかな、もう必要最低限のね、そういう表現っていうのはやっぱいいかもしれない。いやでも本当マジで楽しみですね。いやありがとうございます、頑張って書きます。いやいや、よろしくお願いします。そういうわけでこれからですね、ちょっとね、僕の、演奏シーンとか歩いてるところとか、なんとこのビデオには今カメラ撮ってるハニーさんもね結構登場する、歩くパートナーですからね。そうですね、欠かせない存在ということで、じゃあ今から撮影に向かっていくぞということでございます。ひとまず、今撮影が始まって、まず小添さんの歩くシーンを撮ろうと。この曲に合わせてもらって、じゃあそしたら足元だけ映すので、はい、この柱より外側、今チェックしてます。ここ自体は普通に歩きながら、なんかちょっと変えたいってことしながら、そうですね、結構な距離歩くと思うんで、じゃあもう内側から、そうですね、曲に合わせるんですけど、例えばチャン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 のこのぐらいまで歩いて、すごい。いいね。芝居はすごく良い。芝居がダメです。はい。間違えたとこあんの？そうですね、だからちょっとたどたどしさがある。そろそろ笑顔が、まあ足のデカさとかを考えたら小手さが手前に来てて、ここね、今のね、ガズさんの後ろ目を歩いてもらって、ちょっとゆっくり見たらそこそこテンポ的にはもうこのぐらいでいいと思うんですよね。小杉さんが歩いてるところに合流して、そんなに高くしないでいい、ここはね、ちょっと落ち着いてる雰囲気になってきますから、このぐらいで、このぐらいのところでガチさんが合流してくるといいんですよね。こんな感じで、これが追い抜く。ただ、ただの歩きだと、なんか芝居としてはあれなので、ガチさん手前から入ってきて、場所がこう入れ替わってもいいかもしれないですよね。歩いてきて、ちょっとこうなんか、うん、後ろ向きにどっちかが歩いて、じゃあ俺がこう入ってきて、こういう感じで俺が最初に行く。そう、なんか、うん、足だけなんですけど、手の動きとかも、うんうんうん、結構足の動きに連動するので、例えばガチさんの芝居だったら、こう入ってきてこうやって一緒に行こうよみたいな感じに。なるほど。歩こうよ、I call you、青空のストーリー、そろそろ笑顔が出てきた、サイクル太郎コマンド。はい、じゃあ行きます。3、2、1、1、2、2、3、0。右足からじゃん。右足から。3、2、1、はい。で、出ないと。はい。3、2、1、はい。
2、3。ガクさんは小手さんの方ちょっと見て、ウクレレの持ってる感じをどうするかですね、はい、これでいいのであれば、こんな感じの、あ、でもいいですね、まあ、すごいね、このウクレレの持ち方で大丈夫ですか？大丈夫です、大丈夫です、そうそういつもの感じです。じゃあこれでいきましょう。 OK、最初の方、これが水平をロックした方なんです、うんうんうん、横移動系ってことですね。横、そうですね、すごいドラマティック。これでもこういう感じ、ね、すごいね、ここが一番曲の盛り上がる感じなんで、背景なくても回ってるのは分かるはずなんですよ。分かる分かる、おーすごい、こうするかで、今度は飛行機みたいにこう左右のねじれが、うん、最初はあれなんですけど、こう弾くとこは同じなんですけど、ちょっとこう斜めになっていくっていう、なるほど、動きがあるね、動きが少しあって、ちょっと今これあれですけど、なるほど、あ、でもこっちの方が躍動感ある感じですね。でも景色がなかったら酔わないんじゃないのかな。そうかもしれない、ね、ですよね。あ、こっちの方がいいんじゃない、うん、急にさ動きが出るっていうか、今までたんね、なんかそうですね、淡白な動きだったのにね、すごい、なのでこっちにしましょうか、うん、感じだったら、まあでもあともう何回か撮っててもいいんじゃないですか。そうですね、うん、慣れてきたような気がする。おー、いい、ドローンみたい。背景なくなったら多分またちょっといい感じになるのかなっていう、いやいや、 この時点でかなり、うわーすごい。バッチリタイミングバッチリ。じゃあこれで OK です。やったー、クランクアップです。クランクアップ、やった ー、 やったー、イエーイ。じゃあ僕はこれから書きます。よろしくお願いします。ありがとうございます。久しぶり。ブラックアンドロップで全部できるんですよ。これなんか座標打ち込んだりしたらめんどくさいじゃないですか。うん、絶対無理。そうすればこういう風にしてパッてなって、こうなって、いいなー、かわいい。はい、そういうわけで今日はですね、吉岡さんに、来てもらって撮影ということだったんですけど、いやー、いい映画撮れましたね。おかげさまで。いや、おかげさまでっていうか、僕らもですね、さっきこの動画見てもらって分かったと思うんだけど、なんか慣れないながらも面白くできたなということで、もうハニーさんもなんかね、キャピキャピすごい楽しそうだったなと思ったんだけど、いい映像で、そうですね、おかげさまでいいものになりそうな気がします。これから東京帰って、まあいろいろ、まあ少し編集して、うん、で、そこから帰っていくので、うん、素晴らしいです、ね、ぜひ。一個目標としては、完成するかどうかわかんないんですけど、その一応春先完成予定なんですけど、3月12日にこの本が、今2月15日に出たばっかりなんですけど、この本の出版記念イベントを渋谷のタワーレコードで行うときに、完成じゃないかもしれないけど、なんかちょっと映像をお見せできたらなと思って、ね、今相談してたところなんですけど、で、ゲストに吉岡さん来てもらいたいと思ったけど、ちょっとのっぴきならない事情でちょっとね。まあでもその、プロモーションビデオをぜひね、タワーレコードで、まあみんなでちょっとでも見れたら嬉しいなって。そうですね。ひとまず、うん。まあ、それが完成じゃなくてもね、その途中で何回でもいいかもしれないんですけど、まあとにかく、すごいいいビデオになりそうで、映像、ビデオっていうよりもあれ映像作品じゃないかな、なんかすごい世界観がやっぱりすごい、やっぱり僕が知らない世界だったけれど、僕が知ってる世界になりつつあるみたいな感じで、やっぱその誰かのフィルターを通したあの曲、歩くっていう曲をなんか見てるようにですね、ガツもすごくなんか嬉しいというか、
なまさにこう作り上げてるっていう感じがね。いやー実際手を動かすのは吉岡さんだけなんですけど、いやでもあのアニメの作り方とかやっぱすごくあの素晴らしかったな。いやー、はい、ありがとうございます。今日はちょっとねそういうメイキング動画ということだったんですけど、またなんかこういうのをお届けできたらなと思うし、また今度ねあの吉岡さんウクレレ練習してちょっとセッションしてくださいよ。まあそうですね、まあ、ウクレレはいいなと思います、ね、うん、ぜひぜひ。じゃあ今度また今度セッション、はい、ぜひぜひあのカズの部屋に来てください。あ、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。そういうわけで今日は、プロモーションビデオを撮ってますそんな動画になりました。吉岡さん、はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。バイバイ、バイバイ、ご期待ください。イエーイ。